ですね、まあ今回ちょっと、はい、移籍するっていう形には、なったんですけど、まあまあどういう言い方があれかはあれですけど、まあ最終的にはまあ自分のこの、まあ知ってると思いますけど、このわがままな性格を皆さんが協力してくれて、で、まあムーがそういうのであればっていう形で、それに対してみんながこう協力して、僕の気持ちをやっぱ尊重して、してくれたっていう形ですかね。はい。そうですね。決断した理由ですか。これが決めてとかそういうことは別になくて、まあなんか自然の感じというか、まあ流れでというか、はい、こうこれのこの一つのこういうことがあったからとか、誰かにこう言われたとか、そういうなんかことは別になくて、まあこう何ヶ月ずっと数ヶ月とか、まあ流れてる普通にまあ生活していく中で、そういうふうにこう自分が感じて、そうですね、感じたってことですね。はい。どちらかというと、じゃあ新たな場所でトライというかチャレンジをしたいという気持ちが強まってっていうところですか。はいはいはい、そうですね、まあ、そういう形にはなりますけど、はい、まあそうですね、まあはい、そういう形になりますね。はい、ちょっと先ほどもおっしゃったチームの皆さんのご協力を得てっていう、今さまざまな報道で、とその財務状況っていうのが報じられなかったで、はいはい、っていうところでいうと、そういう部分は全く関係ないという認識で。そうですね、そこの細かいところの部分は、はい、僕もそんな分かんないので、はい、とりあえず、まあ、社長含め、皆さんがその僕のこの気持ちに対して一生懸命答えてくれたというか、まあ、最後まで本当わがままを、まあ、言ってたんですけど、その最後のわがままもいつ社長はまあずっと僕の気持ちをやっぱ尊重してしてくれたっていうことです。はい、具体的に2018年の4月に鳥栖に加入されて、はい、約1年8ヶ月過ごされましたけども、はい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 、振り返ってこの約2年間というのはいかがでしたでしょうか。そうですね、いや楽しかったですね。はい、ここでしかやっぱり経験できないことをたくさんありましたし、なんていうんですかね、まあパッと来てで、まあいろんな人とこう真剣に本当にどうしたら鳥栖が、まあ、もっと強くなるのか、もっとあれになるのかって本当に真剣に考えて、お互い本当に意見出し合って一生懸命やった日々っていうのは本当に楽しかったですし、まあ、大変なことももちろんありましたけど、だけどそういうなんていうんですかね、一日一日が、はい、本当に良かったです。その中で金崎選手は今シーズンでも若手の選手にかなり声をかけられたりとか、練習も一緒にやられたりとか、試合の時はもちろんハードワーク、戦う姿勢を見せられて、本当にチームにもたらしたものも大きいんじゃないかなと個人的に思っているんですが、ご自身としてはいかがですか。いや、あんまりそんなことは思わないですけど、はい、最終的にはやっぱ言ってもやっぱ自分のことしかあんま考えてないので、なんか若手の指導とか、はい、そういうのはちょっとあんま考えてないですね。チームが勝つために何が必要かってことでやってただけなんで、はい、自分個人としても負けたくなかったからやってただけで、若手のためとかそういうことは全然思ってないです。さまざまなチームでもちろん代表だったり海外でもプレーされて、ずっと高いレベルでプレーされてきたと思うんですけども、鳥栖で過ごして得た
ものっていうのは熊崎選手はどんなものでしょうか。まあその本当に、まあ、1年8ヶ月でしたっけ、はい、はい、いや本当に濃かったなと思いますし、うん、まあそれだけ充実していた証拠だとも思いますし、まあさっき言ったようにそのサガン鳥栖のために本当に何が一番いいのかっていうのをみんなでこう模索したあの日々がもう最高に自分にとってはあの楽しくて、あのまあそれであの、まあ、ここにいるね、まあ、コートの社長とかみんなに迷惑かけた部分もちろんありましたけど、でもまあ、 あの率直に本当に勝ちたくて、でどうにかしたくて、でそこでこうみんなと ああでもないこうでもないっていう日々が楽しくて、でまあそれがちょっとした例えば形に、まあこの試合勝ったとか、あのまあタイトル取れたとか、そういう大きいことがね、あの目に見える大きいあれはなかったですけど、だけどあの小さい形でも結果に出た時は本当に嬉しかったですし、なんかそういう一日一日が一番の、はい、財産ですし、それが一番やっぱ、はい、楽しかったですね、はい、その今は試合がコロナウイルスの影響で中断されていて、熊崎選手のサポーターと面と向かってはこういう気持ちだったり伝えられないと思うので、はい、今サポーターに向けて皆さんにぜひ一言いただいてください。そうですね、まあ、あのやっぱこういう形、こういう時期、こういう形になったので、まあ、まずこうすごい、まあ、僕のユニフォームを買ってあの楽しみにスタジアムに見に行って応援しようと思ってくれてたサポーターに対してちょっとこういう形になったので、まあ、そこはすごい申し訳ないなっていうあのことはまあ非常に思いますし、あの、まあ、そうですね、鳥栖のサポーターに対してあの、まあね、楽しみにあのしていたサポーターの皆さんもいっぱいあのいたと思うので、まあこう、まあ、裏切る形じゃないです、ないですけど、あのそうやって思った人に対しては、まあ、少し残念というかあれですけど、まあそこがまあそうですね、はい、気になるところというか、はい。